ガイシャは男も女もお前と面識がなかったってことだったな、キリュウ。ああ、タスカーは写真で見たことがあるだけだ。女の方は顔も名前も知らない。そうか、まあそうだろうな。しかし仏になってた達川は例の赤ん坊の父親って話だったな。すると達川はお前が親代わりになって育てた娘に子供をはらませた元ホストだ。お前がその達川をぶち殺したっていうストーリーも十分考えられる。よせよ本庄、くだらねえ難癖つけんな。完全にしろって証拠が出ない限り事件の関係者は全員グレーでしょう。達川はホストを辞めた後アジア街に出入りしてた。中国マフィアの情報屋だったらしい。そのことを警察は知っていたのか。いや、全くマークできてなかった。だが達川をやったのはおそらくその中国マフィア最妖怪の連中だ。これまで奴らが関わってきた殺しと凶器や手口が似ている。ちなみに言うと達川と一緒に死んでた女はカムロ町のホステスだった。タスカーと付き合ってたらしいが、かわいそうに巻き添えになっちまったんだろう。伊達さん、あまり事件の情報をこんな奴に話しちゃまずいでしょう。キリュウは広島まで行って赤ん坊の父親を探し出したんだ。そいつが死体で見つかったとなりゃうちにも役に立つ情報を持っている。タスカーの身元がすぐに分かったのもキリュウのおかげだろう。ならこっちからもある程度の情報は出してやらねえとな。お二人のやっていることは慣れ合いにしか見えないんですよ、俺にはね。こいつがヤクザだったのはもう昔のことだ。いいんだ、伊達さん。それよりこの後またセレナで会えねえか。他にもいろいろ聞きたいことがあるんだ。わかった、俺一人で行く。キリュウ、お前は先にセレナ行って待っててくれ。ああ、頼む。時間食っちまった。何見てる？すいません、ちょっといいですか？うん、なんか用か？つかぬことを聞きますけど、あなた、ヤクザですか？なんだって？いや、その、あなたはヤクザかなって。その棒は何だ？これですか？自撮り棒ですけど。自撮り棒？
それよりですね、あなたヤクザですよね。よね。俺は仇だ。そもそもなんでそんなことを聞く。本当っすか。あなたみたいな一般人がいます。困ったな。これじゃせっかくの企画が。何のことだ。いや、あのですね、僕筒井優と申しまして、今神室町でヤクザに話しかけてみたっていう動画をネットに投稿しようと思ってるんです。どうです、やばいっしょ。これは再生数伸びますよ。よくわからんが、この街であまりバカな真似はしない方がいい。そんなのネットでビッグになるっていう僕の野望の前では些細なことですよ。こんなことしてる場合じゃないや。今度こそ本物のヤクザ探しに行かないと。それじゃ。迷惑なやつもいたもんだ。せやがって。時間食っちまった。しばらく寝てろ。ほら、とっ、体育出して出して。何をやってんだ。しつけがなるねえな。手間取らせやがって。気をつけろよ。おかげで助かりました。Oh!
や。ったく、時間食っちまった。はい、どうも、筒井くんチャンネルのお時間ですけども、前回はね、残念ながらヤクザ結局見つかりませんでしたけど、気を取り直して今回も体張っちゃいますよ。やってきました、ハイドーンバッティングセンター。今回はですね、この吉田バッティングセンターの全面協力を得てませんけど、ここのですね、達人級コースの剛速球の凄さを体を張って確かめてみたいと思います。何やってんだあいつ。さあさあ、来い来い来い。何やってんだあいつ。いや、これはなかなかのものですよ。これはね、近づいたらもっとすごいですよ。何やってんだあいつ。ちょっとお客さん、何やってるんですか。困りますよ。うるさいな。金は払ってんだから、バットで打とうが体で受けようが勝手だろ。なわけないでしょ。警察呼びますよ。何よこの。おい、いい加減にしろ。あれ、あなたはこの前のヤクザっぽい肩着の人じゃないですか。またビデオの撮影か。馴染みの店で勝手なことをされたくねえんだがな。まあもういい絵は撮れたし、言われなくても出ていきますよ。今度こそ伸びるぞ。ネットスター筒井の誕生だ。あ、ちょっとまだ話が。まったく、何なんだあいつは。しばらく寝てろ。この前、この辺をドローンが飛んでたよ。へえ、実際飛んでんの見たことねえわ。てか、飛ばしていいの？ここって。知らねえ。ドローン？うわあ！なんだ？何かあったのか？ああ、いや、ドローンが突っ込んできたんですよ。ドローン？え、知らないの？あれですよ、ラジコンヘリのハイテク版みたいなやつ。そんなものがあるのか。で、それがあんたたちを襲ったってことか。襲われたのかは分かんないけど、気がついたら私たちの方にバーって突っ込んできたので、とっさに避けたらそのままどっか行っちまって。そのドローンってのはどっちに行ったかわかるか。ん？多分あっちだったかな。そうか。何？あれが
ドローンってやつか。何のつもりだ。向こうに飛んでいったな。追ってみるか。今度は逃げねえのか。追いかけっこでも始めようってのか。待て！もしもし、お母さんだけど、今日の帰り遅くなりそうなの。追いかけっこは終わりか？助けてください。なんだお前は。よかった、やっとついに来てくれた。お願いです、助けてください。待て、一体何なんだ。そんなことは後で説明しますから、早く一緒に逃げてください。おいおい、どこ行こうっていうの。いい、しまった。なんだあんたらは。こいつとどういう関係だ。ああ、どうかお気になさらず。彼とはね、ちょっとしたお友達でして。違う、僕はこの人たちに脅されてるんです。ドローンを飛ばして街中をビデオに撮れて。おい、困るな、そんな言い方しちゃ誤解されちゃうじゃないか。こいつの怯え方に嘘があるとは思えねえな。だからどうかお気になさらず、とっとと消えろって。怪我したくねえだろ。仇のガキを食い物にするなんざヤクザのすることじゃねえ。お説教どうも。お礼に二度と立てないようにしてあげるよ。やっちまえ。
すごい。いい加減説明してもらおうか。何があった？僕半年くらい前にカムロ町の公園でドローンを飛ばしてたんです。そしたらドローンの調子が悪くて、飛んでたのが急に止まって落ちちゃって、でたまたま通りかかったこの人たちに当たっちゃったんです。それは単にお前の不注意だろう。はい分かってます。もうみっともないくらい泣いて謝ったんです。怪我したならなんとか親に頼んで治療費も払いますって。でもこの人たちはそんなことはいいから自分たちに協力してくれって言って、それからずっとここに軟禁状態で、命令通りにカメラ付きのドローンを飛ばし続けていたんです。わからねえな、こいつらは。なんだってそんなことをお前にさせてたんだ。多分この町の情報を集めようとしたんだと思います。飛ばしてて分かりましたけど、人間って上から誰かが見てるなんて思ってもいないんです。周りに誰もいなければ人間何でもやれちゃうもんなんですね。上から見られてるとも知らずに。なるほどな、情報は金か。この町ならなおさらのことだな。僕なんとか逃げ出したくて、隙を見てはドローンを低空で通りに突っ込ましたりして、ドローンを捕まえようとする人を待ってたんですけど、みんな怯えるばかりで全然追いかけてくれなくて、だからあなたを見つけた時最後のチャンスだと思ってかけたんです。強そうだし、もしこの人がここに来てくれたらなんとかなるかもって。ドローンの暴走はお前からの SOS だったってわけか。下手すりゃ怪我人を出すやり方だ。しっかり反省するんだな。はい、すみません。さあもう行け、家族が心配してるだろう。はい、あの本当にありがとうございました。こいつで情報収集か。時代の流れってのは早すぎるぜ。何なのよこの店。猫カフェなのに猫全然いないじゃない。ん？今はいませんけど、そのうち。何それ、お客をバカにしてるの？もう来ないわよこんなクソカフェ。まあそりゃそうだよな。猫のいない猫カフェ。ようこそニャンニャンサボーへ。ニャンニャンサボ。ニャンニャンサボーは猫との交流を楽しめる今流行りのいわゆる猫カフェです。ニャンニャンの可愛い仕草に癒され、明日への活力を生み出す、そんな場所を目指しています。それは立派な心構えだが、そのニャンニャンはどこにいるんだ？ほらあそこに。ん？うちのナンバーワンキャットのブリトニーちゃんです。ブリトニーちゃん。さあブリトニーちゃんおいで。カムカム。あれだお前、全然飼いならせてないじゃねえか。はい、猫は大好きなんですけどね、なぜか猫からは好かれなくて。それは厳しいな。というか猫はあいつだけなのか？はい、他の猫はその逃げちゃって。逃げた？はい、この店のオープンに合わせて猫を何匹か用意したんですけど、みんな僕に懐いてくれなくて、僕が目を離した隙に愛想つかして逃げちゃって、はあ、やっぱり僕には猫カフェ店長になる資格はないのかな。まあ逃げたなら仕方ない、また買い足せばいいんじゃねえか。
無理ですよ。脱サラしてこの店始めたばかりで、とにかくお金がないんです。それにそもそもうちは野良猫しか扱わないって心に決めてるんです。野良猫？はい、血統書付きの高級猫を扱う店はたくさんありますけど、野良を扱う店はありません。うちは野良猫千本で勝負して他との差別化を図りたいなって。もちろん野良猫も野良のままじゃなくてちゃんとケアして綺麗な猫ちゃんにしますけどね。野良猫限定猫カフェか。まあ珍しいとは思うがな。でも野良猫って人慣れしてないじゃないですか。だから絶対僕に懐かないし、みんな逃げちゃうんです。はあ、人に慣れてて僕にも懐いてくれるような野良猫だけを揃えられればな。そんな都合のいい話あるわけねえだろう。なんだ、俺か。仕方ねえな。よしよし。すごい、あの不愛想ブリトニーちゃんが懐くなんてすごいですね、あなた。そうなのか。人懐っこい猫じゃねえか。いやいや、ブリトニーちゃんは懐かないので有名なんですよ。もしかしたらお客さん、猫に好かれる才能があるのかも。あ、そうだ。なんだ。あの、よろしかったらちょっとばかり力を貸していただけないでしょうか。その野良猫を懐かせてほしいんです。野良猫を懐かせる？はい、野良猫は人慣れしてないから僕には絶対懐いてくれないし逃げてしまう。でも猫に好かれる才能があるあなたが野良猫を懐かせて人慣れさせてくれれば。人慣れした野良猫だけを揃えてこのカフェが無事運営できるというわけか。はい、ナイスアイデアだと思いませんか。なぜそんなに野良猫にこだわる？だってかわいそうじゃないですか。ん？ブリトニーちゃんもそうですけど、猫は本当にかわいいんです。それは血統書付きの高級猫も野良猫も品種も雑種も関係ありません。どの猫も同じくらいかわいくて魅力のある存在だと思うんです。でも野良猫って下手したら保健所に入れられて処分されちゃうかもしれないんですよ。カムロ町は特にその辺厳しいんです。でもそんなの嫌じゃないですか。僕は野良猫を一匹でも守りたい。そして汚い野良猫だって磨けばこんなに可愛くなるんだってことをみんなに分かってほしいんです。仕方ねえな。少しだけなら協力してやるよ。本当ですか？ああ、別にこの店のためじゃねえ。野良猫のためだ。確かにこいつらが処分されちまうってのは、俺もいい気分はしねえからな。ありがとうございます、お客様。キリュウだ。キリュウさん、あなたは猫カフェに降臨した神様ですよ。よろしくお願いします。で、俺は具体的に何をすればいいんだ？はい、キリュウさんには街で野良猫を見つけたら餌をあげて懐かせてほしいんです。野良猫は餌をあげても一度きりだとあまり懐かないですけど、何度かあげれば懐くかと。野良猫を探して餌をやればいいんだな。はい、でも猫によってどんな餌が好きかは違いますので、そこは気をつけてください。着いたら全国どこでも駆けつけますので、よろしくお願いしますね。成果に応じて協力していただいたお礼もお渡しできればと思いますので。わかった。それじゃあ桐生さん、よろしくお願いします。やれやれ。兄ちゃん、
時間食っちまった。時間食っちまった。時間食っちまった。もしもし。いらっしゃいませ。ありがとうございました。あいつは…くそ、なんでだ。おい。ん？あ、あんたはあの時の…まさかここでも旗迷惑なことをしてるんじゃないだろうな。失礼な。僕はクリエイティブ活動をしているんです。なのに、くそ、渾身のバス線の剛速球を体で受け止めてみた。もう全然伸びない。お前が自分をどう思っているかは知らねえが、お前のやってることはただの迷惑だ。のし上がりたい、名を上げたいって気持ちはわかるが、手段を間違えるな。お説教はたくさんです。次だ、次こそ僕は。やれやれ。
さんだけど、今日ちょっと帰り遅くなりそうなの。ボケ、バレバレのイカ様しやがって。許してください。あんた助けてお願い。ちゃっかり撮影してるみたいじゃねえか。今度こそ再生数とやらが増えていいんじゃねえか。もういい、そういうのもいいですから、お願い助けて。今まで撮ったやつを全部消して、もうこの町には寄りつくな。約束できるか。
します、約束しますから、助けて。しょうがねえ、待ってろ。助かってるじゃねえか。ああ、すみませんね、騒がせちまったみたいで。ちょっとお気を据えただけですよ。そうか。いや、こっちこそ邪魔したな。取れてるぞ。ヤクザに宙吊りにされてる僕、すごい。すごい迫力だ。これは伸びる、今度こそ伸びるぞ。おい、さっきの約束はどうした？はあ？別にあんたに助けてもらってないし。お兄さん、悪いこと言わないから、それ消しなさい。嫌だね。これアップすれば1万、いや、ひょっとして100万再生いくんじゃないか。やった、ついに来たぞ、筒井くんチャンネルブレイクの時。俺からも言うぞ、お前それを消せ。嫌だって言ってんだろ。なんだお前ら、僕が妬ましいんだろ。ちょうどいいや、このヤクザを怒らせて宙吊りにされてみたの次回作は、逆ギレしてきたヤクザ約2人を返り討ちにしてみただ。我慢の限界だ。俺からもみっちりお灸を据えて。どうだ、いい絵は撮れたか？ただ残念なことに、そのデータはこの場で消してもらう。いいね。ちくしょう。ただ代わりにいいネタを提供してやる。え、本当ですか？ああ、お題はこうだ。はた迷惑なガキがこれまでの行いを謝罪してみた。さあ始めろ。そりゃいいや、伸びるよきっと。そんな、これだけ危ない目にあって最後はこんなオチなんて、もう動画投稿はゴリゴリだ。集団を間違えるなって言っただろうが、バカ野郎が。何をやってんだ？手間取らせやがって。気をつけろよ。ありがとうございました。
取らせやがって。気持ち悪い。お願いです。これを持ってきてもらえますか？お願いです。これを持ってきて。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。お願いです。そう、これです。ありがとうございました。キリュウさん、どうも。お前、ジョー、なんでここに？どういうつもりだ？いつかは俺たちもカムロ町に乗り込まなきゃいけないって思ってたからね。キリュウさんが行くんならちょうどいいと思ってさ。せっかくだから、みんなで上京してみたんだけど。みんなでって、お前な。まあいいじゃない。それだけうちらも本気ってことだよ。
そうそう、一応アジト代わりにしていいって店を確保したんだ。 M サイドカフェっていうミレニアムタワーの横のカフェなんだけど、今から少しだけ時間ある？はあ、仕方ないな。少しだけだぞ。こんな場所に俺らがたむろして構わないのか？この店マスターの知り合いが経営してるらしくてさ、掛け合ってくれたんだ。あのマスター一体何者なんだ？おお、本当にやがったな、ジョーの野郎。お前ら、お前の動きなんてな、こっちには筒抜けなんだよ、ジョー。ジョー、ここに来たからにはもう容赦しねえぞ。カムロ町はジャスティスのホームだ。尾道みたいにお前らにやりたいようにはやらせねえ。そんなの覚悟の上だ。そうじゃなきゃこんな喧嘩なんか売らねえよ。それよりどうだ、久々に怠慢でも張るか？断る。この人はカリスマレインメーカーだぞ。お前みたいな三下の相手をしている暇はない。勘違いしてんじゃねえぞ、じゃあ。お前らの相手は俺たちがやらせてもらう。最近退屈だからよ、相手してくれや。おい、ジョー、何なんだこいつらは。六教人の最強タッグ、天山小島、通称天小島です。俺と岡田がジャスティス作って潰そうとしたギャング、カラーズの中心人物だった奴らです。カラーズの？なんでそんな奴らがジャスティスに入ってるんだ？岡田はあいつらの力が欲しかったんでしょう。二人ともクソ野郎ですが、腕は確かですから。おお、ジョー君、分かってんじゃねえか。そうよ、カラーズからジャスティスに鞍替えしてもな、俺たちがチャンピオンだ、永遠のな。 1+1 は2じゃねえぞ。俺たちは 1+1 で200だ。10倍だぞ、10倍。おい、計算間違えてないか？それを言うなら100倍だ。細けえこと気にすんなよ、スケール感の問題なんだよ、この野郎。細かいツッコミ野郎はぶっ殺しちゃうぞ、バカ野郎。まあまあまあ、天下の六教人がこんなところで三下と戦うのをよしましょうよ。我々の格が下がったように見られてしまうねえ、レインメーカー。ああ、そうだな。そういえばあんた前にも一度会ったよな。ああ、そうだったかな。偶然ってのはあるもんだな。あんたに恨みはないけど、俺の邪魔をするな、悪いけど排除させてもらう。上等だ。せいぜい楽しませてくださいよ、飛龍会さん。それでは。てめえら覚悟しとけよ。あいつらがジャスティス本体か。こっちでも厄介なことになりそうだな。チームの編成をしたり、ジャスティスと戦うときはここに来て声をかけてください。わかった。